はい、松戸市より NHK をぶっ壊す。すいません。ちょっと車の中からになるんですけれども、今日ちょっとお昼、ツイートさせていただいたんですけれども、ちょっと嬉しいご報告ということで、私ですね、2021年に、NHK からの、住民票、票の写しに関しまして、質問させていただきました。で、今日ですね、また、執行部の方に問い合わせしましたところですね、未だ、池も、請求がないということです。NHK からの住民票、住票の写し。こちらの請求が、松戸市に関しましては、一件もないということです。これって本当にね、大事な個人情報ですし、ね、契約書とかもね、そういうものがないのにもかかわらず、今までは、NHK の方にね、そういった個人情報を流してたということなんですけれども、この、2021年以降ですね、質問して以降は、約2年間ですかね、は、一件も、請求がないみたいなんですよ。で、これってね、本当に、すごいことだと思うんです。ちょっと私自分で言うのもなんなんですけれども、結構やっぱ他市を見てたら、めちゃくちゃ、やっぱりこの、申請ケースあるみたいなんですよね。NHK からの住民票、住票の写しの請求に関しては、すごくあるみたいなので、これがですね、たった2年間になるんですけれども、これが0件ということは非常に嬉しいなと思って、ちょっと動画を撮らせていただきました。はい。で、NHK 問題に関しましてはですね、請求書の受け取り代行サービスのお申し込みをしていただいた方に関しましては、ご寄付のお願いということで、封書がお家の方に届いていると思います。これに関しても非常にお電話多いんですけれども、ね、これ寄付しないと、手続きしてくれないんですかっていうお電話も結構多いんですけれども、決してそういうわけではなくて、お手紙に書いてる通り、これは任意になりますので、強制ではございませんので、そちらだけですね、ご理解いただけたらなと思いますので、よろしくお願いいたします。はい。で、私ですね、6月議会いっぱい質問は、金曜日の、10時から一発目になりますので、質問させていただきます。ちょっと議員になって初めて、かな、NHK 問題やらないんですけれども、今回は質問することでもないなっていうこともちょっとありので、ちょっと今回はですね、質問しないんですけれども、 NHK 問題に関しましては、私は自分なりにちゃんと動いておりますので、そちらだけね、なんか発信も何もないけど何やってんねんって思うかもしれないですけども、きちんと電話対応ももちろん電話もね、毎日かかってきますし、電話対応もきちんとさせていただいてますので、そちらだけね、安心していただけたらなと思います。はい、金曜日の10時からですね、お時間ある方は見ていただけたらなと思うんですけれども、また YouTube でもアップさせていただきますので、そちらもご覧いただけたらなと思います。またね、NHK のことで何かお困りごととかございましたら、いつでもご連絡ください。はい、では嬉しいお知らせでした。以上です。松戸市より NHK をぶっ壊す。